なんで、あとは、この稲葉さんが喋ってるところ、そことかは、なんか松本さんが、稲葉がなんか電話で喋ってるののまんまだからとかって、だから本当に稲葉さんって、電話で喋るときこんな感じの喋り方みたいな、かな、この雰囲気だと、なんか彼女からとかですよね、きっと。ウイスキー楽曲解説最後の曲10曲目 It's Raining、この曲もね、僕が一緒にはライブでやったことないですし、あんまり ライブでやるような曲じゃないよね。もうこの曲でね、覚えてるといえばね、最初のミックスの時に英語の方がめちゃくちゃでかくて、日本が全然小さくて、まあアメリカ人だから当たり前か、みたいな感じ。で、これをもうそのまんまだから、音量を別、逆にしてくれと言って、それで、このミックスになったっていう感じで。割と、これ、打ち込みの曲って、だから、バンパイアウーマンとイッツレーニングだけですね。あとは全部青山さんな感じですね。だんだん、こうやって打ち込みの、なんか、少なくなっていくというか、でも、そうですね、なんか、ファーストアルバムとかは、だから何曲か、半々ぐらいなのかな？なんかもう覚えてないけども。なんで、あとは、この稲葉さんが喋ってるところ、そことかは、なんか松本さんが、稲葉がなんか電話で喋ってるののまんまだからとかって、だから本当に、稲葉さんって、電話で喋るときこんな感じの喋り方みたいな、みたいです。僕はあんまり聞いたことないけども、なんかリラックスしてる。きっと二人で飲んでる時に、なんか、誰かっていうかな、この雰囲気だと、なんか彼女からとかですよね、きっと。電話がかかってきて、そこでなんかいろいろ話してるところを、なんか横で聞きながら酒飲んでるみたいな、そんな感じのシチュエーションなのかなと思うんですけども。それでもう、その頃の、その時のもう、喋ってるのもあんまだからもうおかしくてしょうがないとかって言ってたのだけすごく覚えてます。あとはなんかこの曲、黒人の男の子の曲とかが土台になってて、それの松本さんが教えてくれて、その曲がすごい僕好きで、なんでものすごくこのサウンドに対して、僕はものすごく思い入れがあって、この曲もすごい好きだったんで、まあだから曲自体はすごく覚えてるんですけどもね、ひどい話ですよね。だから確かなものは闇の中とか何も覚えてないっていうね、そんな感じだったりするんですけども。まあね、あんまり喋ることないですね。はい。なんで、もうアルバムリスキー全体から言うと、こんな感じで、ロックな感じで、に思いっきりフローっていう感じで、やってる割には最後の曲こんな感じですけどね。この曲とかね、だからね、もうちょっと曲があったら、なんか、カプリングとかに回してたりとかしてるのかな？なんか、割とね、なんかアルバム用に作って、アルバムのコンセプトにもう一つ合わないっていうか、なんかちょっと、異質だからって言ってカップリングするのが、なんか恋心だったりとか、そういうふうなのがあったりとかするんで。まあそういうようなことになったのとかは、その頃からかな。この頃はだから、割とアルバムでって感じで作ってたから。なんで、まあでもこれ、ゴーヌードゴーがだから、イージーカムのカップリングなんで、あれをこう最後の曲とかにして、これをイージーカムのね、カップリングとか、まあいいですよね。なんか 今更ですけどもね。はい。これ最後ゴーヌードゴーとかで終わったらかっこいいよね、絶対。とかね。なんかいろいろ。だからなんかね、できたやつとかね、聞くの嫌なんですよ、なんか。もう本当にだから、この時はこの時の気分でこれがベストだと思ってやってるし、当然だからもう何十年も経ってるし、もう感性が変わるし、でももうね、次の日になるともう気変わるんで、本当に僕ってそうやって、自分で作ったものっていうのを全く聞かないという。まあ、こういう仕事してる人たちっていうのは、結構いらっしゃったりするみたいなんですけども。もう人によってもね、だからこういうものは全て、排泄物だからとかってひどいこと言う人もいますけども。はい。はい、そんな感じで。アルバムリスキーの楽曲解説でした。ありがとうございました。もしこの動画を気に入ってくれた方は、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。よろしくお願いします。